となりましたが、今のチームの仕上がり具合というのはいかがでしょうか。いやー、とってもいいです。お、とってもいいですか。とってもいいです、はい。まあ、去年からの、積み重ねもありつつ、はい、まあ、新加入選手のとっても個性的な選手たくさん入ったので、はい、その辺の融合っていうのがかなりできてきたと思うので、来週楽しみです。うわー、いいですね。もう選手の口から楽しみという声を聞けるだけでも、もうさらに私たちは楽しみになっていきますよね。いや、藤本選手はいかがですか。新加入選手と、いろいろキャンプでもコミュニケーション取りましたし、はい、僕も来週が楽しみで仕方ないです。もうぜひ皆さんワクワクして開幕待っていただきたいと思います。今シーズンから共に戦います、伊藤選手、もうチームにはすっかり馴染みましたか。そうですね、まあ、新加入ですけど、まあ、非常に、いいチームになっているので、僕も最後よ楽しみです。緊張してます。あ、今日は緊張してますか。はい、なんかこの辺でプロからなんか迷ってたみたいです。あ、本当ですか。なんかこの辺をそうだったんですね。ごめんなさい。緊張したんで、なんか迷ってきたな。あ、どこに行けばいいんだって。慣れてきましたか。そうですね、まあ、慣れましたけど、ぜひ見とかれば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 、開幕戦、やっぱりどんなところに高木選手注目してほしいですか。やっぱり、ゴールキーパーですね。おー、ゴールキーパー見てほしいですよね。やっぱり背番号1番になった高木駿を注目してもらえたらなと。そうですよね。背番号1と見合ってない。でも多分31のイメージ多分皆さん強いんで、ね、新しい高木駿が今年は PK 止めてくれます。期待します。もちろんそのために一番に来ました。ほぼ逆飛ぶんでゴールキーパーの証ですからね、はい、ここはぜひ皆さん注目していただきたいと思います。西本選手はもう開幕に向けての意気込みはいかがですか。意気込み、はい、そうですね、まあ、やっぱりキーパー見てほしいですね。藤本選手もキーパーに見てほしいなっていうね、やっぱ後ろからビルドアップっていうのがやっぱり選手の、ね、持ち味っていうのもあるんで、そうですね、はい、まあ、PK は置いといてやっぱビルドアップっていうのはやっぱり、そうですね、はい、J1 でも屈指のゴールキーパーなんで、そこ注目してほしい。まずはゴールキーパー、はい、注目してほしいということですね。伊藤選手はいかがですか。まあ、僕は、森君とのコンビネーションを見てほしいです。こうなっていてゴールするんで、はい、見てほしいです。もうコンビネーションはバッチリ。僕はバッチリだと思ってます。いや、バッチリなんですけど、なんかもう大体コンビネーションうまくいったなと思ったら大体空振ったりするんですよ、シュート。いい時に結構外したりするんで、まあ、最後でしっかりゴール決めれるように、まあ、練習します。そうですね、さらにコンビネーションを高めてゴールを量産していただきたいなと思います。まあ、今シーズンから J1 で戦う大分トリニータですけれども、私たちももちろんなんですが、選手もやはり対戦するのが楽しみなチーム、また選手もいらっしゃるんじゃないかなと思うんですが、高木選手いかがですか。いや、もちろんもうスタープレーヤーもたくさんいるし、もう神戸なんかはもちろん、僕は個人的にはやっぱ川崎フロンターレは、はい、以前所属してたチームだし、はい、まあ、チャンピオンなんで、はい、その辺も本当に楽しみですし、
あとはマリノスなんかもちょっと意識して、はい、ちょっと似たようなサッカーをしてるし、キーパーがちょっと注目されてるっていうので、少しちょっとライバルし、キーパー対決した、キーパー対決、キーパー対決、キーパー注目対決、マリノスその辺をちょっと楽しみにはしてます。藤本選手いかがですか？そうですね、やっぱ僕はもう地元のガンバ大阪だったりとか、はい、まあ、昔僕もガンバ大阪に所属してたんで、はい、そうなの、え、はい、ちょっと言いましたっけ、ちょっと言いましたっけ、あ、ね、中学校の時にガンバ大阪 の、 あのジュニアユースだったんで、まあ、そういうところも楽しみにしてますし、まあ、やっぱりイニエスタさん、やっぱりイニエスタさんがいい方面、はい、楽しみにしてます。そうですよね、やっぱりサポーターの中にも神戸戦楽しみにされている方で、神戸戦楽しみにしてるっていうのは、神戸を見に来てるのか大分取りに行ったのか、これはどっちなんですかね。絶対神戸、もちろん大分取りに行ったんですよね。ありがとうございます。さあ、そして最後、高木選手、はい、今シーズンの目標を見せてください。
ちゃん。はい。一番注目されるゴールキーパーになるって。どんなところで注目してほしいですか。はい、そうですね、さっき言ったそのビルドアップとか攻撃参加とか、はい、そういうのをやってるとちょっと面白いキーパーいるぞみたいな、ちょっとなってくれると思うんで、はい、その辺でちょっとアピールしてって、ダゾーンの中継でハーフタイムとかにパス数ランキングみたいな出るんですけど、それにちょっと上位に食い込みたいなっていう。このキーパーめちゃめちゃパス出してるみたいな。なんかシュート一本だって。そうですよね。ちょっと狙えるかもしれない。シュート一本してます、キーパーで。アシストは結構本気で狙ってます。僕一回練習試合でアシストしてます。一本アシスト。ね。まあ、そういう時は決めないけどな。そういう時は決めるんですよね。そういう時は決めます。コンビネーションよう上手くいった時は書きやすいよね。そうですね。試合でも、見せていただけたらなと思いますので。あと、りょうたろちゃんとサイン書いてな。いや、俺もびっくりしたよ。これ何やったの、人取るって何やったの。下に書きます。かわいい。お願いします。はい、下に書きます。びっくりマーク。びっくりマーク。いや、かわいいじゃないですか。見たことあるけど、そのびっくりマーク。三角タイプなんだね。上は三角タイプぐらい。ちょっとお二人と違いますね。ここにサインかな、ほらもう一枚意識してもらってください。大丈夫です。はい、あの下の部分まだ空いてますので、ここにサインを書いていただけたらと思いますので。はい、すいません、なんか残念なアホです。あ、そんなことないですね。とっても可愛い。もう2月6日にお誕生日迎えられたばかりです。皆さんおめでとうございます。お祝い待ってたんですけど、はい、誰もしてくれなかった。2日後に監督におめでとうって。そうなんですね。謝られながら、なんかあれ支えされながらの誕生日ってなんかあれ。いや、そこは藤本選手、高木選手もね、あの続いて知らなかったんですよ。あら、そうなんですか。なんかみんなにお前言えや言われたんですけど、僕誕生日でって言っていないじゃないですか、なかなか。なんかみんな誕生日って水かけられたりしてたんですけど、なんか僕何もなかったんで。あららら。明日やります。そうですね。明日かけられる。はい。ここの水つこうぜ。あー、そうなんですか。はい。飛び込みます。いや、飛び込みは、NG ですよね、パンプレそういった皆さん。そこはちょっとダメなんですけど、じゃあ、明日、でも明日、オフじゃないですか。ええ、オフの日に来て、ここ、今日。あ、今日からここで泳いでるんで。みんな誕生日おめでとう言ってくれたら、噴水バーッと上げてもらって、そうそう、あの噴水上がる時間帯に、では両太郎誕生日イベントみたいなあるかもしれませんので、ぜひ皆さんじゃあ期待していただきたいと思います。はい、サンデーの鉄道もありがとうございました。さあ、それでは、はいはい、さあ、この後抽選会を行いますので、準備させていただきたいと思います。今年ファンプレソーイダはサポーターと一緒にトリニータを応援します。トリニータのイベントをやりますよということで、トリニータの鐘もぜひ鳴らしに来ていただきたいと思います。シーズン始まりましてからも、ここファンプレソーイダでイベントを行いますということですので、トリニータの鐘ぜひ皆さん一緒になりますと鳴らして、ね、いただけたらと思いますので、サンプレスの大分に足を運んで楽しい時間を過ごしていただきたいと思います。さあ、今日はですね、たくさんの方にお越しいただきまして、抽選券を先ほどお配りさせていただきました。皆さん、お手元に抽選券ご用意いただきたいと思います。今日はですね、先ほど選手に書いて
目標が書かれた会議室、そしてスポーツオーソリティさんよりこちらのサッカーボールをご用意いただいているんですが、このサッカーボールに選手のサインを入れていただきまして、お二人の方にプレゼント。